はい、犬山城マイスター高丸です。今日も3分でわかる犬山城の世界やっていきたいと思います。この間の、中門からの道の続きを、ご紹介していきたいと思います。この間の V ではこの辺りまで来ましたよね。この辺りまで。これ左側にね、ちょっと見にくいんですけど、現場でね、現地で見てほしいんですけど、木曽川が見えます。はい、ここは急な谷になっていまして、谷というかもうこういう急峻な崖ですね。何度ぐらいなんだろう、60度でね、40度とか、そんなぐらいですかね。登れないですよね。登ってこれないようなところ。そしてこのこんもりちょっとこう盛り上がってるここはね、土塁ですね。土塁になってます。平らにならされて土塁になってます。はい、そしてここがですね、堀ですね。堀、位置関係もう一回おさらいしますと、今これ画面の左側に見えるのが三光稲荷神社さんで、向こうの方に見える広場が白前広場で、白前広場とこの道のちょうど境のところに、鳥元気だな、境のところに中門がありましたと。で、中門をくぐってずっと登ってくると、右に折れ曲がるこう道があるんですね。まあこれも何度ぐらいですかね、70度ぐらいですかね、90度までいかないですけどね、もうほぼ直角にでも折れ曲がるようなところのドンつき先に堀と土塁があるという構造になってます。で、ここはですね、空堀です。空堀、ちょっとこの絵で分かりにやすいか分かりにくいか分かりませんけど、そして左手にこの土塁になっているということですね。ここ堀を掘って、守ってた、この上には曲輪が当然あるわけですね。で、奥の堀のこの右手の上にはなんと天守があると。木で見えないですけど天守があるという、そういう位置関係のところの空堀で、現在の犬山城跡の中でですね、唯一と言っていい堀の跡になっています。だからこれ貴重ですね。非常に貴重な遺構ですので、ぜひね、ここを素通りされる方非常に多いんですけど、ぜひこの中門のところ、白前広場からずーっとこう、これ今反対に歩いてますけど、白前広場の方に反対に歩いてますけど、こう行ったらこう行って、堀の方を見てほしいなということで、以上、犬山城マイスター高丸でした。じゃあね、バイバイ、またねー。